私はより一層緑に残った限りはやらなきゃいけないなっていうのは思いますし、発言だけで J1 昇格できるわけじゃないですし、それに伴うのは結果だと思うので、そこにチームとしての格として点を取れるようにもっとやっていきたいなと思うので、今年は去年以上の活躍が必要なんで、それに向けていいトレーニングしてきましたし、その自信はあるんで、この2桁以上取ってチームに多くの勝利を迎えすぎるように J1 勝利できるように頑張っていくだけかな。本当にたくさんの人が見てくれることを願ってますし、一緒に戦えるのを心待ちにしているオリオックの選手たちと一緒に戦ってほしいというのが一つと、まあ本当結果が本当に大事だと思う一戦になると思うので、本当勝利を届けれるように、僕自身のゴールで応えれるように頑張っていきたいなと思います。